急斜面を攻略したいと思っている人はずらしてスピードコントロールすることも大切です。こんにちは、レイトプロジェクトの滝沢健一です。今回は急斜面攻略、急斜面を自分でスピードをコントロールしながら滑っていくコツについてお伝えします。ぜひですね、急斜面気持ちよく滑りたいなと思っている方は今回の動画ね、真似してみてください。それは何をやるのかというと、スライドターンっていうのを今日はねやっていきたいと思います。以前ですね、急斜面をね滑るコツっていうので、横に板を走らせましょう、そして上に登ってね減速させてからターンをしましょうっていうのね、あれやったんですが、まずそれできるようになっていってくださいね。それができるようになったら、もっともっと、はい、気持ちよく滑っていくために今回の方法を真似していってください。はい、それではスライドターン、このような感じになります。見ててください。はい、縦に落としてから谷前でスライドさせてエッジをかまして横、ずらしてスライドさせながらターンしてエッジをかまして横、スライドさせながら横で、これができるようになると、さーっとずらしながらスピードを縦に落としながらもできるようになっていきます。はー、このスライドターンのコツは、板を立てる量をコントロールしていきます。はい、板が立てば、はい、エッジが噛んで板がずれなくなる。逆に板が寝れば、雪面にね平行に近い状態になれば、はい、このようにズルズルってずれるようになります。このずれる角度を調整していきます。少しずつずらすためには、このずらい幅を大きくして使っていってあげます。そして逆に、はい、ターンの切り返しに向けて板を立てることによって切り返しがスムーズになっていきます。残念ながら切り返そうと思った時までズレズレになってしまっていると、ターンの切り返しがうまくいかないので、その後ね転びやすくなりますので、ターンの切り返しの時は板を立てるようにしていってください。はい、そこをちょっとね注目して見ていってください。ここターン後半ではずらしていくんだけど、切り返しの高さで板を立てて切り返す。で、前半ずらして切り返して立てて切り返す。はい、このような板の使い方を練習してください。そうすると、この板の立てる量によって減速の、なんですかね、そのスピードが遅くなる量も変わりますし、スピードを速くしようと思うこともできるように、微調整ができるようになっていきます。ではこの感覚ね、スライドターンのエッジの感覚をどう磨けばいいのか、練習すればいいのかというと、これです。サイドスリップ、横滑りです。横滑りで減速させたりだとか、速くしたりとか、またはものすごくスピード出したりとか、それを減速させたりとか、さたまたそれを止めたりとかね、いう練習をしていきます。これ反対もやっていきます。はい、つま先側もさーっと、このスピードを上げてく、スピードを抑えてく、スピードを上げる、そして止めるっていうようなね動きを練習していきます。で、この動きが実際ターンの時に微調整している感覚ね、これをなんか技術的にこうした方がいいよっていうよりは、もう細かい体の重心の位置であったりとか、この力の抜き加減になっていくので、これは感覚で覚えた方がいいです。いっぱいこのサイドスリップっていうのを練習していって、それを生かして、はい、板を寝かしていったら、こうやってずれるんだな、ずれるんだなっていうのを練習しつつ、それをそこから、はい、かますと立つんだな、はい、っていうのを感覚的に練習、感覚的にできるように練習をね、していくと、はい、急斜面でも自分の思うようにスピードをねコントロールしながら、降りていくことができるようになっていきます。この感覚実は、結構ターンをしながらね、覚えようと思って練習する人多いんですが、結構難しいです。なぜなら急斜面だと、スピードコントロールする前に自分で制御できなくなってしまって、転ぶことが多くなってしまって、そこで恐怖心生まれてしまうからなんですよね。なので、まずはこのエッジをずらすための感覚っていうのを覚えるために、サイドスリップ、横滑りをして覚えるようにしてください。そうするとね、その感覚を生かしてターンをねすることができるようになっていく、そして安全にね練習することができるようになりますので、ぜひねやってもらいたいなと思います。はい、今回はね、急斜面を自分でスピードコントロールしながら滑り降りてくるね方法と練習方法をお伝えしました。ぜひね参考にしてみてください。はい、今回は以上となります。長い時間お付き合いで本当にありがとうございました。次回またお会いしましょう。
レイトプロジェクトの滝沢健一でした。バイ。